みんなで盛り上がりましょう。よろしく。ミライト。所詮ただぼんよして泣いて重ねた心決して未来としてならない衝撃を明日は冷静な顔を意識せ未来としてどんどん行きますか。じゃあ行きましょう。それじゃあ習志野の夜に秋津の夜空に素敵な夜空。
アンコール出ました。最後、今年最後だからね、みんな最高に盛り上がっていきましょうか。ごめんね。気づいたつもりかい、かすり傷さえも